グリーンパトロール一級建築士のよっちゃんです。暴走対策ウッドデッキ工事、雑草がなくなり快適なドッグランが完成。今これは仕上げをしているところですか？そうですね、この長いハケを、コテを使って仕上げをしているところなんです。綺麗ですね。簡単にやってるように見えますけど、やっぱりこうやれるのにはもう10年この修行してないと。そうですね、平らにいかないです。そしていいところに穴が開いてますね。偶然ここに排水の穴がマスがあったので、それを活用させていただいてます。踏むわけにいかないですもんね、コンクリートの部分ね。普通はこういう穴がないので、そういう場合は厚紅の板をうまく敷いて、そこの上に乗って作業していきます。で、それをこう逃がしながら、溶かしながら仕上げていくというような、そんな工事の仕方をしてます。今固定がまた別のものに変わりましたね。今度は短いだいたい平らにならしていると。仕上げは長いのできれいにしてると。なるほど。下塗りしてだいたい平らにしています。グリーンパトロール社長の刈谷です。私が親切丁寧にアドバイスいたしますので、お気軽にご連絡ください。フリーダイヤル 0120-041-301 です。お電話お待ちしております。